さあ、ここからがハイライトだ。サイレントヒルに引き込まれそうなライダーに対する、ネットの反応をお送りするよ。サイレントヒル、ざっくりとした説明、心に闇を抱いた者を裏世界へと引き込む街。なんかハルトさんは巻き込まれそう。本編前または本編中なら、不安になるからマヨラーを派遣したい。引き込まれても武力で対抗できそう。エンディングは、グッドに、バッドに、UFO の5つだよね。どれになるのかな。初代の娘は救えなかったけどシビルは生きてる、みたいな感じになりそう。罪悪感を感じている人を引き寄せるのは2だけの設定だっけ。全体通してなんか闇を抱えた人が巻き込まれるとかだった気が、4は完全な巻き込まれだったけど、犬エンドで絶望してるとこ見てみたい。あの犬もピザに足打たれたやつ疑惑あってダメだった。精神的になんかヤバくなってるのが引き寄せられそうだから、どいつもこいつも時期によってはヤバい。なんかハルトさんはプレーンシュガーから両親のこと引きずってる臭いから、本編後でも普通に招かれちゃいそう。死ぬ間際の両親から最後の希望って呪いと祝福もらってるのが理由で、本編ずっと絶望しなかったなら逆に考えると確かに引きずってるね。世界観的にも相性良さそうだしね。ウィザードアレッサのアンダーワールドとかになるのかね。リバイスも合うかな。憎しみや心の闇を糧にするから、神も岐阜の同族とかで。神にとってのデッドマンズが教団というわけだね。表は人間、裏はそれが有する悪魔が、みたいな感じでプレイング切り替わりそう。そのシステム面白そう。主役は一騎バイスだけにするか。一騎バイス、大事かげろう。サクララブコフ、パパさんベイルで章が変わるのもいいかも。裏世界でラブコフが無防備になってやばいな。ここだけステルスゲーにするか。そのためにヒロミさんをラブコフにはくっつけとこう。サイレンの瞬回路のステージみたいになりそう。他がトラウマをえぐられたり、罪の意識から三角様が出現しそうだけど、桜はそういうのが薄い分、裏世界の難易度も下がる感じでバランス調整を。サイレントヒルも親子や夫婦とか、家族の要素が結構重要だから、そこも親和性ある。第一話でバイスが母ちゃん食おうとしてたのが、やばい方向のシナジー読みそうだな。桜の心の闇ってなんだろうな。割りかし二の女の子みたいに限りなく普通の街に近いサイレントヒルを渡り歩くだけだったりして、何の役目もないのもあれだし、サイレンみたいに他のキャラを操作している時に助けになる行動をクリーチャーが出ない分、安心してやるとかどうだろう。手ぬぐいを凍らせるのとか、あとは教団の秘密を探して家族に伝えるとか。現実での何気ない行動型キャラの進路になるパターンか。面白そう。ガンマ世界とは関係なしに、タケル殿が行方不明者を探しに来たとかもありそう。問題は精神面も能力面もあんま苦戦しなさそうなこと。ゴーストハンタータケルだからね。なんかナチュラルにアレッサの救難信号受信しそうで怖い。タケル殿も、新兄さんや研修医とは別ベクトルで覚悟決めてるのがわかる。精神性がアンパンマンのそれなんよ。フォーゼなら普通に UFO エンド。なぜからピットハッチに普通にいるハリーとジェームズとヘザーとグレイ宇宙人。ここがサイレントヒルの世界か。小説版もやしなら普通に世界として招かれちゃいそう。シリーズのうち、どれをベースにするのが合うんだろう。サイレントヒルを舞台にして教団というわかりやすい黒幕もいる、一夜さんとかかな。心の闇と対峙する、点ならにも合いそう。リバイスを絡ませて、3をベースにするとパパさん殺されてしまう。3を原作にした映画だと捕まるだけで殺されないが、こっちに寄せると、サイレントヒルに取り残されたママさんを探してパパさんも残ることに。シェリルイコール桜で脳内再生余裕でした。ただ、髪を宿されたり名前が変わったりって要素は桜より元太パパの方が近いね。聖女順平？聖女派式にしても、聖母派式にしても髪を女性に宿して出産させるってのは変わらないみたいだから、ここは、教団が母体にするため誘拐した桜を救出しに五十嵐家が向かうってのが、すっきりするかな。出産を経ずに、宿したその人を神に変えるとか新派閥が出てもいいかもしれないけど、桜を連れ去ると、花や光くんひろみさんと次々いつものリバイスメンバー参戦するから、教団が岐阜の末裔しか入れない結界を張ったとかにして、登場人物絞らないといけないね。それか、桜を連れ去る前の戦闘で負傷させて戦線離脱か。
めっちゃオカルトに見えて、サイレントヒルのクリーチャーや神って薬品で死滅したり早産になったりするから、ビルドジーニアスの力で倒せるかも。その過程で戦闘は罪の意識が大きい分、敵は多いし強いしたっぷり曇らせが来るが、ジンさんも業を背負いすぎてるからヤバそう。一丁前に罪の意識も感じてるし。シーズン2と最後の審判の間ぐらいで、2をベースにした感じのサイレントヒルに入るのがいいかも。病気で変わっていった奥さんを殺したことにどう向き合って結末を迎えるのかってのが、2の根幹だから色々合いそうだなと。2の三角様は主人公が昔見た絵画の処刑人を元に、自分を罰してくれる存在として生まれたけど、ジンさんを罰する処刑人とはどんな姿をするんだろうか。失明している時だから、クラゲアマゾンとアマゾンネオの姿にはならないはずだよね。視力が回復中の時期にして、ただでさえノームの両世界と薄暗い裏世界の視界を悪くして、かなり敵が接近しないと見ることができない代わりに、敵の接近とその方向を示すマークとか画面に出て、敏感になった嗅覚や聴覚を表現するってゲームシステムどうだろう。原作だと、クリーチャーが来るとラジオからノイズが鳴り出すシステムの再現にもなるし、サイレンみたいなガチのホラーに、仮面ライダーを混ぜたホラーアクションゲームがやりたいんだ。敵もそのライダーの敵対組織じゃなく、もっと得体の知れないオリジナル儀式モンスターたちだとか、そういう人では絶望的な状況に現れた仮面ライダーたち、という感じのアクションゲームをやりてぇ。ちょくちょくライダーゲーしてたけど、敵やモブは原作の敵だったりするんでそこら辺なんとかならねえかなって思う。バイオセブンの森ゴリラみたいに、ホラーな雰囲気の中の怪物たちをパワーでぶちのめしていくゲームはもっとやりたいと思う。ホラーやハード SF にライダーやウルトラマンを投入して、ぶち壊してみたくなる気持ちはわかる。正義の系譜みたいな路線のやつがやりたい。昭和か平成一期あたりに絞ると、多少グロでも客層がカバーできると思うので一般人相手に優越感を持ってる死人たちを仮面ライダーで撃破したいんだ。ホラー映画に仮面ライダーを叩き込んだらみたいなのか、ギルスみたいな超常かつ暴走気味の力を得ちゃった主人公が、デッドスペース系の SF ホラーモンスターに対峙したり、変身時には理性を保ったまま細かいギミックを解除したりして、ステージを進む妄想はする。ものすごく雑なことを言えば、ホラー映画のクリーチャーたちを倒してではある、というか誤解を恐れず言えば、原作となる仮面ライダー自体がライダーいなきゃ割とホラー気質ではある。サイレンで言うならプレイアブルキャラが一般人と超人系で分かれてれば、一般人目線ではどうしようもない感は保てるからありだと思う。世界観をぶち壊すっていう海洋の一人として混ざりたい気持ちはある。できれば生物系ライダーとして。理不尽なものを破壊する楽しさはありそうだけど、一般人操作がだるくなりそう。ぶっちゃけ、グロンギアアンノーンなんてもともとホラーそのものじゃないか。RX じゃないブラックあたりなら操作でも良さそうだけど、それだと1号でいいとなるのがね。こればっかりはファンも多いから例として出すだけだが、リングの貞子や呪音のかやことかを完全に撃退したい気持ちはあるにはある。それ怖くなくなっちゃわない。定見に対してこっちは怖くなくしたいんだよって答えたい。具体的には絶望的なシーンに、いるさ、ここに一人名をぶち込みたいのに近い。一般人操作がどんどん強くなると、最終的にライダーに匹敵するヤバい一般人枠となるオチだこれ。ホラーって神話的方向に設定壮大だったりするし、アギトとかガイムが相性良さそう。あとはシンプルに響きとかウィザードみたいなファンタジー系。仮面ライダー自体がもともと怪奇ホラー作品として作られてるから、ホラーゲーと相性が良さそうというのは理解できる。一般人目線で目の前にグロンギアアンノーンが現れたら、逃げろー状態になるしかないしね。ライダーになって戦うより、ライダーに助けられる側の視点で書かれた方が、敵の恐ろしさとライダーの頼もしさが味わえてゲームとしては面白いかもしれない。ゲーツとつくよみあたりを放り込んでみよう。ゾンビが出てくるたびにビビり叫ぶゲイツくんと、無表情でショットするツクヨミくん、髪がベハハハするたびに超ビビるゲイツくんと、爆笑して腹抱え指さすツクヨミくん。まあ実際、シューティングゲイのレーンで髪が画面にひょっこり出てくるのは怖い。アウトラストみたいな世界観で、山奥の村で狂った宗教みたいなのが蔓延してて、
狂った村人が訪れた人を生贄にして儀式めいたことをしているって噂を聞きつけた一般人の主人公と、その友達は肝試しみたいな感じでその村を訪れる。昼間はなんともなかったのに夜になると一転する。狂った村人や村に代々伝わる呪いや儀式によって現れた異界の住人とかに友達を殺されたりしながら逃げ惑う主人公。同じ頃ライダーたちもその奇妙な噂を聞きつけた。何かあるのではと睨み、実際に村の周りでは行方不明や神隠しが後を絶たなかった。怪人の仕業かと感じたライダーたちも村を訪れる。村の異様な気配に警戒するライダーたちのところに主人公が逃げる。主人公から話を聞いたライダーたちは村に伝わる伝説に秘密があると推理し、村の住人でも限られた者しか入れない場所へと侵入する。そんなライダーたちにも呪いが牙を剥く、みたいな感じで、